石水、上部と下部のオーブに紐をかけたと考えられている。石水は漁具として用いられた石器の一種。平たい石の両方端に紐がかり部としてオーブを作り出す。石材のオーブや溝辺に漁網や釣り糸を結びつけ、おもりとして網漁に使用した。漁具としてのおもりは、石材以外の材質のものとして土水、貝おもりが存在する。なお、 石水と併用された漁網は主に植物繊維が用いられていたと考えられており遺跡から出土することは稀である。銅の石水は石の水であり使用、製作法ともに異なる。台湾原住民は網の重りとしてこの種のものを使っていた。打結石水には網物の重りとして使用したとする遺説も存在する。日本列島において漁網に使用された重りは 年代によって、材質、形態が変わっている。縄文時代には、河原家の破片を利用した、土器片おもりが現れ、次に河原石を利用した切り目がある石水や溝がある土水に変わっていく。さらに、溝がある石水などが現れ、弥生時代には、大陸から伝来した、環状土水が主体を占めるようになる。骨格器として、鹿の角から作られた、数の重りもあった。 縄文時代には、虚具として、一粒や、釣り針、積水が出土し、巨類の動物遺体も出土している。積水を用いた網量は、引き網や刺し網、投げ網など多様な形態が想定されているが、縄文時代の各種積水との関係は、不明な点が多い。縄文時代の積水はオーブを打ち替えたものが、妥結積水、擦り切ったものを、切り目積水と称され、 両者が大半を占める。少数ではあるが、殺説技法により1文字や10文字に溝をつけた、物割割溝積水も存在する。妥結積水は、歴積水とも称されるが、切り目積水と対比する用語としては、不適切とする説もある。妥結積水は、切り目積水に対して、大型のものが多いが、1 0 0ムを超える積水は、漁網大盛りであるのかには、議論が存在する。 縄文時代の積水は各地に分布しているが、形態、重量分布は、時代、地域によって多様性が見られ、使用方法も様々であったと考えられている。漁網が依存しにくいため漁網の装着状態は不明で、あるが、縄文時代の積水は部位により、摩耗状態が異なる箇所が見られる。これを糸巻きの体状痕跡とする説があるが、一方で、東北地方では、 秋田県横手市に所在する八木遺跡から出土した縄文工期の積水にはアスファルトの付着したものが多数見られ、アスファルトを用いた装着事例があったと考えられている。積水に使用される石材は遺跡周辺から採取可能な粒手であることが多いが、奈良県奈良市の大川遺跡や木の川上流の奈良県川上村に所在する宮野平遺跡など、 異なる水系の遠方から採集される石材を用いている例も見られる。日本列島における最古の石水は2002年時点で若狭湾に面する福井県若狭町の鳥浜海塚から出土した縄文早々期の妥結石水とされる。弥生から古墳時代の石水は九州型土水、中部型土水、有溝土水、小型土水など地域的なバリエーションを持つ。 九州型の素材は、軟質の軽石などで、これを長卵形、粉霊型に成形した上で、短軸方向に1から3箇所の先行を施し、さらに一方の端に、セミゾする。大きさは1 0グラム以下から5 0 0グラム近いものまで多用。九州型は、弥生時代からの系統に属し、古墳時代中期まで存続する。古墳時代には、博多湾沿岸の福岡県福岡市良区に、 所在する西新町遺跡などから出土しているが、九州から離れた若沢湾沿岸の福井県、岡津遺跡からも出土していることから、日本海ルートを通じて波及していたとも考えられている。チューブ型は、皇室の安山岩などを素材とし、形状は、夕頭の卵型。大きさは5 0 0ム以上が、通常の大型で2ラムに達するものもある。棒状積水。 有溶積水とも呼称される。有溝積水は周囲に浅い溝が巡らせられたもので、瀬戸内型土水とも呼称される。小型積水は両端に突起を持つタイプの積水。九州北部では、活石性の小型積水が分布している。a b c o ズともかつ2012 PP、PP41 から42、ABCDE 対中陽介2007、P155、考古学。 高橋健次、主制道、1913年、P27。NDLJP、1918,652、うシド BN1,1481,405、地理情報システムを用いた、考古学的時空間分析の方法と、実践性難関東における、縄文時代オモり具分布を題材に、東京大学文学部、大学院人文社会系研究科、 2016年3月23日閲覧。渡辺誠1984、P14、大中陽介2007、P161、大下明、関西における、縄文時代前、中期石器群の概要と蘇生の検討、縄文時代の石器に、渡辺誠1984、大中陽介2007、P159、塚原遺跡、塚原古墳群、 大中陽介二千七ケ2007、PP159 から160、大中陽介二千七ケ2007、P156、和田聖子、土水、積水、弥生文化の研究、ハット ABCDEFG、ウオズとモカツ2012、P42、ウオズとモカツ2012、P44、下城信行、弥生、古墳時代の九州型積水について、九州文化史研究所、 起用29ありがとうございます。